映っております。はい、ではです。そうそう、こんな感じで撮りたい。いくで。ここピタピタで測った時のサイズプラス 64mm で切っていくので、ここのサイズを測っていきます。間違えた。こっち逆だった。あっちゃー。やり直し。さっき失敗しちゃったやつも使っちゃってみます。下の方だったら大丈夫な気がするんで。じゃあ換気扇をつける作業をしていきたいと思います。防水透湿シート、これ切っちゃいます。
家の中に電気を吹き込んでますので、こっからの電気でこのコンセントを入れれば、この換気扇も動きます。あ、結構出てるな。すごい風を感じます。ちゃんと吸ってる感じ。いいね。もうちょいこっちでもよかったかな、位置としては。結構端っこすぎるもんな、これじゃ。まあもうしょうがない。今更場所変えらんない。